どうも、ごと申します。本日はですね、ナイキオフリセール塾。はい、ということで、2月の7日から2月の12日のね、6日間メンバーデイズというね、企画が開催されておりまして、まあ一応ナイキ .com ナイキアプリの方で、まあ見ることができるんですけども、まあその6日間で、最大 40% オフのセールが開催されると。で、これがですね、ナイキ .com 言ったらそのアプリ通さないウェブなんですけど、これが2月の7日から開催なんですよ。ただ、まあ携帯だとか入ってるナイキアプリからは2月の6日からね、セールが、まあ先行で、公開されて、開始されるということになっておりまして、本来はパソコンでこうバーっていつも見たいんですけど、まあ今日6日なんで、まだウェブの方ではドットコムの方で始まってないんで、ちょっとこっちのね、携帯でアプリの方で、セールチェックしていこうかなと思います。で、ちょっとセールやりすぎっすね。なんていうかこう、セールやりマンみたいになってるというか、あれか毎月俺この動画出してないみたいな。だからその、デジャブなんか、まさ夢なんかみたいな。なんか、なんというか、もうやり倒してる。いろんな再放送やってるというか、物違うだけのね、まあ都内並びの子とかもそうなんですけど、物違うだけ、場所違うだけの再放送をやり続けてる感じで、ちょっと頭おかしくなりそうっすね。ちょっとセールやりすぎっすね。ほんで、最大 60% オフとかやってる時もあるから、40% オフの時の頑張りがあんま頑張れてないんですよね。俺の体感の話ですけど。まあそんなのはさておき、チェックしていきますか。まあ皆さんね、何かしら安いタイミングで、買いたいというものがあるでしょうから。まあ一応これだから 40%、30%、20% みたいな。で、あとクリアランスみたいな感じでセールが分かれてるんですけど、まあ 40% からチェックするっしょ。ね。じゃあまず 40% から見ましょう。まずナイキ P6000、ナイキ AirMax Plus からね、まあ始まっていくんですけど、シューズからちょっとチェックしていこうかなと思います。はい、こちらなんですけど。はい。リアクトの、ゴアテックス、ちょっと欲しいなって気になってて、買いました。はい。まあ結構最近買ったんですけど。まあだから今雪降ってるじゃないですか。ほら、見て。アウトソール的にもいけるし、で、ゴアテックスだから、まあ普通に降っててもまあ使えるっていうね、シューズになります。はい。気になる方は、はい。ちょっと高いけどね。あ、でもグレートとかも安かった気がするよ、セール。多分。1万3000台ぐらいで売ってるなんかタイミングがあった気がするな。ちょっとね。もう今セール終わっちゃったけど、あそこ。さあ、どんどん見ましょうか。振り上げてるし、じゃあざっくり僕のおすすめ紹介していこうかなと思います。はい。まずですね、このメンズシューズ、ナイキコルデッツ。このね、白とオレンジのね、めちゃめちゃドシンプルなやつ。まあやっぱナイキって言ったらね、このカラーなんですよ。オレンジに白みたいなね。もうザ・ナイキのイメージカラーかなっていう靴なんですが、これは9390円。ここから5639円になるということで、サイズはね、かなり潤沢にやると。で、コルテッツすごい履き心地もいいですし、まあ割とこのカラーはね、履いてる人もまあ新しい分、あまり見ないと思いますし、なかなか僕はお得なんじゃないかなと思います。はい。続いて、ナイキテックヘラ。このね、黒と茶色のね、地味な色ではありますが、結構履きやすいものではないかと。で、テックヘラはね、履き心地そんなに悪くないというか、これもいい方だと思っております。で、結構いろんなカラーありますけど、このね、スーシュのこの金色の刺繍みたいな、ここのちょっと差し色みたいなのが僕は結構好きで、他のカラーの中では好きかなと。うん、まあ真っ黒とかでもいいんですけど、これはこれでいいかなっていう、履きやすい色かな。はい。これが12,199円から、なんと7,319円となっておりまして、これもサイズ、なかなか潤沢になります。はい、続いて、原口もね、動画で一回紹介させてもらいましたけど、ナイキフルフォースロー、9790件。水色のやつね。うん。まあ、この水色が一番人気なんじゃないかなっていう気はしますし、こっから、なんと、5879円ということでございます。なかなか安くなってんじゃないですか。原口も割引で買って1万いくらとか言ってたけど、それの半額ぐらいですから、めちゃめちゃ安くなってんのかなっていう感じがしますね。はい、続いて、ナイキワッフルデビュー。まあ、ワッフルソールになってる。スニーカーなんですけども、まあまあまあ割とこう履きやすそうな感じもしますし、この厚みもちょっとあってね、なんかこう柔らかそうなイメージはありますよね。これがね7,490円、まあそもそも安いんですけど4,499円になると、激安。はい、なかなか安いんで、カラーリングも結構豊富にありますが、僕はまあ一番この色がいいかなという感じですね。で、これもサイズめちゃくちゃあります。はい。そして、ターミネーターロー、このね、キルティングの方。まあ、なんていうの、黒子っぽいのもあったんですけど、キルティングの方が僕はいいかなと。まあ、でも両方はいいんで、まあ、どっちもおすすめっちゃおすすめですけど、こっちの方が安いし、13,999円から8,399円と。めちゃめちゃ安くなります。はい。で、これもね、サイズは割と潤沢にありますんで、だから潤沢にあるし、安めのやつでちょっとおすすめ、打線組んでる感じですね。はい。で、まあ一番これが人気あったんだろうなっていう感じなんですけども、すでにもう商品ほとんどないんですが、11,899円。このダンクローが、
なんと7139円と、はい、でこれはね22センチから23センチまで今あって、であと一目機能29と、その間が全部売れちゃいました。はい、これはね、昨日の段階ではなかなか在庫もあって、うん、まあこれが一番人気あるんだろうなっていうのは分かってましたけど、やはりっていう感じでございました。はい、そしてコルテッツ SE、 このねバロックブラウンのね、色味がすごいというか、まあ素材感もいいですしね、コルテッツはこれもあるぞということで、もう30センチしかありません。まあこれももともといいなと思ってたんですけど、やはり売れてしまいましたね。はい、これハングルシリーズなんですかな、1299円がなんと6179円ということで、はい、安いですね。まあ、そしてもともと注目してたものでもう完売しちゃったんですけど、ズームボメロ5プレミアムということで、これ一応ユメンズなんですが9179円になったと。これかなりお得だったでしょう。これはいいなぁと思ってました。これ買った人当たりなんじゃないですか。まああとこれもありかなっていうのがユメンズのシューズなんですけど、ナイキブレザーミッド、ヴィンテージということで13,091円はね、この茶色白、やっぱこのカラーリングって履きやすい色味ですし、まあこれ素材感もねスウェード生地ということでちょっといいなと。でこれがなんと9169円というね価格でございます。でこれもう残りわずかっていうことなんで、多分ね数あんまないんじゃないかな。でもサイズは今のところ選べる感じ。あ、もうほぼねえわ。これも人気っすね。で、あとは、まあ、時点なんですけど、あの、ゴルフっぽいね、シルエットの、このダンクロー。14,999 円なんですよ。まあ、定価はやっぱ普通にいい値段するんですが、26センチから29センチまではフルサイズありまして、で、これ 30% なんで、14,99 円にまでしかならないんですけど、まあ、これもこれでいいかなっていう感じ。まあ、白黒のベースにやっぱ茶色が乗るっていう。まあ、これも結構王道色っていうかね、履きやすい色かなっていう感じですね。そして、ウィメンズシューズの扱いになってますが、ジョーダンヘックスミュール SP ということで、まあ、このグレーの、まあ、石膏みたいな色ですよね。これがですね、4,990 円。ね、まあ、サンダルにしては高いんですけど、2,999 円と3,000円を切るということになります。だから普通のスライドが3,000円ぐらいなんで、それよりも安く買えるっていうね。で、スライドよりもちょっといいやつっていう。まあ、ジョーダンですし。まあ、俺が言ってたスライドと普通のナイキスポーツウェアの NSW の3,000円ぐらいのやつ。まあ、それでもまあまあ安いという感じはあるんですけども、そのジョーダンのちょっといいやつが、より、それより安く買えるっていうね。状態です。はい。まあ、ざっくりこの辺も紹介させていただきたいなと思います。まあ、ちょっともう売り切れちゃってるのがいろいろあるんで、申し訳ないなというところはありますが、まあ僕がまあまあ見た感じでいいのはこの辺だったかなっていう感じはしますね。さあ、ということで皆さんいかがでしたでしょうか。まあちょっと今僕が最終的に悩んでるのは、このね、また新しいサンダルを買うか否かっていうところなんですけども、まあジョーダンヘックスミル、これは2,999円なんで、まあこれはちょっと弾みで買ってもいいかなっていう金額。まあパチンコ行ったら3,000円なんか一瞬だからさ、まあまあまあ3,000円ぐらいだったらまあいいかなっていう気はするんですけども、まあこういうのがチリツボでね、ちょっと他のが買えなくなってきたりみたいなこともありますし、焼肉金魚行けたりするからね、3,000円だったらね。食べ放題飲み放題の居酒屋、安いよくわかんない居酒屋も行けますから、ちょっとねどうだろうっていう感じですね。買ってみました。はい、ということでジョーダンヘックスミュール SP 買ってみました。このなんかシルバー色みたいな、まあ、石膏みたいな色なんですけど買ってみました。ということでね、まあ2月11日ぐらいに届くっていうことなんですけども、またね、トトラみたいにサンダルどんどん増えてってる気がするんですけど、まあサンダルがね3,000円ぐらいで買えるんであれば、まあちょっと、まあ持っといてもいいかなっていう、まあどこで使うんだよっていうのはあるんですけど、まあ試してみたいんですよね結局ね。なんかちょっとこれ履いたことないからなみたいなものはこういうセールで僕は買うようにしてますけど、皆さんはもうちょっとこう取捨選択しっかりしてね、買うは買う、買わない買わないをねきっちり分けてほしいなと思いますし、まあ無駄遣いがないようにね、セールとはいえ、セールで買ったもの意外に使わないなんてことよくありますから、そこら辺はしっかりね、頭の中に入れておいて、まあ見極めをしてほしいなと思います。どうですかみたいな、どんな感じですかって気になるのいろいろあると思うんですけど、そんなあの配信者に関して配信者から意見聞けるだけだと俺は思ってるんで、それでいいかなと思います、正直。はい、まあ、俺たちがしっかりこう買ってね、答えるかどうかはまあ別として、まあ人の意見聞いてからでも全然いいと思いますよ。はい、セールなんてナイキしょっちゅうやりますし、またもう来月ぐらいにはまた 40% とか俺やってると思うんで、まあ、そんなもんでいいんじゃないかなと思います。はい、ということで終わります。あっしゃ。